リンゴダンスがアフリカしかできません。ミーモ男子が分かった。710人いったらやるわ。うん、行くの？ね、さっき見せた。ミーモ男子は710人でやります。700じゃ、710。だ無料でそこまで行ったら俺もミーモ男子5分間踊ろうと思うけど、行かないでしょ、だって。700はダメ。700だって行く可能性あるもんだって。5人でしょ、あと。5、6人、あと4、5人だから、まあ、710だね、ミーモダンシング。いや、せこいって、君たちはせこいよね。ね？ガキの小遣いの500円を、ケチってるわけだから。逆に君たちはせこくない？だって、ミーモダンシング見たければ、だって500円払えば、710行けばやるっつってんのに、それをケチるお前らがゴミじゃん。そう思わない？逆に考えてみ。おめえらがゴミじゃん。そうでしょ、だって。何が710があれだよ。おめえらは500円をケチる、ね、500円ごときね、ケチるなって言いたいんだよ、俺は。ガキの小遣いじゃね、ないんだからさ。1000円払えって言ってるわけじゃねえよ。ワンコインで500円だぞ、だって。それが払えないんで、何が700でミーモだよ。寝言は寝ていいよ、バカが。そんな甘いもんじゃねえよ。おめえらが500円払えよ、このクズが。のね、払う価値もねえよとか言ってるけど、500円に価値なんてねえから。ガキの小遣いだぜ。そんなものに500円に価値をよ、求めるのってよ、お前らどんだけよ、ゴミなんだよ。500円なんて使うだろ、昼飯1回分に。なあ。そんなのに価値を求める？お前ら終わってるよ、本当に。クズが。500円に価値を求めるクズがよ。ね、そういうことだよ。ね、ガキのね、小学生の小遣いも払えねえんだろ？お前らは。何が価値、それ、ね、500円払う価値がないだよ。普通に働いててさ、500円なんてさ、ね、そんなもんさ、日常で使うぐらいじゃん。俺なんか東京行った時4、5万使うからね、遊びで。さ、500円に価値があるとかさ、いや、本当にさ、お前らちゃんとやっぱ働いてないんだなって思うわ、俺。俺は東京行った時4、5万使うからな、俺。テレテテレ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 レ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 
レレレレ、入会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 、ありがとう。入会、ありがとう。入会、ありがとう。入会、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 ありがとう。入会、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 ありがとう。入会、入会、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 入会、入会、ありがとう。ありがとうございます。いや、疲れるね、ほんと。ああ。じゃ、ジャグラーダンスやろうか、じゃあ。じゃ、次入会来たらジャグラーダンスやるよ、じゃあ。うん。次入会来たらね。普通に入会したら逆だなって。
ただ、じゃあ、右も何しろ、それは見たけど、705でいいよ。入会705で。うん。いや、野田なんてさ、あれでしょ？そんなさ、ね、精神障害者みたいなさ、沼をさ、集めりゃした人集まるわ。うん。一人でやったら人なんで来ねえじゃん、野田とか。精神障害者を見せ物にしてたら、そりゃ、人来るわ、野田。いや、まだ700には行ってないんじゃない？本題行けよ。じゃあ金梅さんに電話する。金梅さんに。ポンちゃんがお前のポンちゃんとはさ、ね、働いてるとか言ったら働いてないでしょ、あのゴミ。うん。ポンちゃん働いてる？働いてなくねえだろ。どうやって働くんだおめえがよ。な、身長100センチぐらいしかねえゴミがよ。どうやって働くっつってんだよ、てめえよ。ギャラドスみたいな顔してよ。な、接客もできない。な、どうやって働くんだよ。ああ、ゴミが。働いてるわけねえだろ、生ポだろ、あいつや。クソが。寝言は寝ていいよ。おめえが働ける世の中じゃねえんだよ、おめえよ。おい、クソポン。ああ働けねえだろよ、おめえよ。うん。どうやって働くんだよ。ほんとに、うん。嘘ついてよ。な？なにそんな見え張りたいの、嘘ついて。うん。ほんと。ゴミ野郎がよ、ほんとにや。ポンちゃんなんか免許持ってるらしいよ。うん。免許持ってるらしいよ、なんかポンちゃん。じゃ、金梅さんに電話するじゃん。出るかわかんないけど。ちょ、俺心配だったからさ。券売さんにちょっと電話していい？うん。モンキーなんてさ、ポンちゃんのさ、背丈じゃさ、足届かないでしょ？アクセルとか。ねえ。モンキーってあれギアチェンジしないとダメなんじゃない？確か。モンキーは乗れんの？うん。あれだ、ギアチェンジは必要なんじゃないの？モンキーって。うん。金梅さんに電話していい？うん。で、俺心配だったから。いや、社長の電話は出るでしょ。さすがに。社長の電話は出るんじゃないの？じゃあ電話するよ、金梅さんに。出ると思うよ。